子供だったお前に。なあライナ、お前ずっと苦しかっただろ。違う、違うんだエレン。俺はあの日マルセルが食われて、兄とベルトルトは作戦を中止して引き返そうとしたのに、俺は二人を無理やり説得して作戦を続行させたんだ。俺は英雄になりたかった、誰かに尊敬されたかった。俺が悪いんだよ。お前の母親が巨人に食われたのは俺のせいだ。私はこの地を恨みました。他の誰よりもエルディア人の根絶を願いました。もう嫌だと、自分が俺を殺してくれ。ですが私は死にたくありません。それは私がこの世に生まれてきてしまったからです。我々は国も人種も異なる者同士です。しかし強大な敵を前にした今こそ一つになる時なのです。だから今、死にたくない者は力を貸してほしい。どうか一緒に未来を生きてほしい。皆で力を合わせればどんな困難も乗り越えていけるはずです。やっぱり俺はお前と同じだ。どうか私と共に力を合わせてパラディ島の悪魔と戦ってほしい。多分生まれた時からこうなんだ。私ビー・タイマーはマーレ政府特使として今ここに宣言します。俺は進み続ける。敵を駆逐するまで。パラディ島勢力へ宣戦布告を。